Hi, my name is Sebastian, and I'm product manager at M2P. こんにちは。私の名前はセバスチャンです。M2P Labs でプロダクトマネージャーをしています。今日はバイオレクターにおける細胞子の判定に関する弊社のアプリケーションノートをご紹介したいと思います。微生物学的研究では細菌生存率試験は重要な分析ツールでありハイスループット細胞毒性スクリーニングや毒性試験などにおいて抗菌性の評価に広く使用されています。特にヨウ化プロピジウムは汎用性の高い色素であり集団内の死滅細胞を識別するためにまた多色蛍光テクニックの対比染色として最も一般的に使用されています。細胞膜が破壊された死滅細胞にのみ浸透するものとされており、細胞膜が損傷していない生存細胞には通常は浸透できません。細胞 DNA を挿入することにより、ヨウ化プロピジウムは赤色蛍光を発し、バイオレクターのオンラインモニタリングで検出できます。使用濃度での微生物の増殖への影響はごくわずかです。アプリケーションノートの前半では、細胞子を調査するためのバイオレクターシステムの適合性を実証するために、さまざまな濃度のメタノールを大腸菌培養に添加した場合の減少を観察しました。バイオマスの成長と DO のシグナルとオンラインモニターされたヨウ化プロピジウム傾向等を見ると、これら3つのすべてのシグナル間の相関関係を極めて効果的に示されています。アプリケーションノートの後半では、ヨウ化プロピジウム信号を考慮せず、バイオマス信号のみを評価基準とした場合、誤った解釈をしてしまうことを説明します。具体的には、異なる種類の培地を用いた大腸菌を培養した結果のヨウ化プロピジウム測定チャネルの追加情報がある場合とない場合の解釈を比較しています。バイオレクターにおけるヨウ化プロピジウムの利用方法に興味を持たれ、その詳細をお知りになりたい方は、当社の細胞子判定アプリケーションノートの無料コピーをお気軽にご請求ください。お忙しい中、ご清聴ありがとうございました。